はい、古い動画確認してみました。去年の9月の18日かなにあげた、茶色の子豚そして里子っていう題の時に映ってたのがこの子です。ちょっと今日出荷したあいつ、あとここにもいます。でその動画の中で1分10秒過ぎぐらいに、つかみ上げて、よく見せてる豚がいるんですけど、それがこの子です。首に輪があって、鼻の頭がちょこっと白くなってて、あとは全体茶色。見比べてみると、あ、こいつだってわかると思います。多分あの動画は撮影してすぐに上げたと思うんで、そうすると、およそ5ヶ月150日で出荷になってますね。かなりペースはいい感じです。まあ1頭だけ茶色が出たんで、特に早かったんだと思います。まあこの辺も来週あたりは出るから、そうすると157で、こっちの方がちょっとまだ小さそうなんで、そうするともう一周164。まあでも案外この程度の色付きのやつって成長がいいんで、普通の真っ白系の豚よりは早めに出るかもしれません。はい、以上です。今日はお昼食べた後仕事が押したんで、豚積んでから、何時だ1時に積み始めて、多分6時半までノンストップです。行きます。おしまーい。